世界は今ジェトログローバルアイ。北アフリカのほぼ中央にあるチュニジア、地中海に面したその立地からヨーロッパとの経済的な結びつきが強い国です。これまで製造業のほか農業や観光が主な産業だったチュニジアですが、近年さまざまな分野で多くの若い起業家たちが生まれ、産業の多角化が進んでいます。日本企業にとってどんな可能性があるのか、現地を取材しました。北アフリカにある地中海に面した国、チュニジア。日本の5分の2ほどの面積でおよそ1200万人が暮らしている。国土の6割が農地で、その3分の1がオリーブ畑という世界有数のオリーブの産地でもある。多様な人種や文化が入ってきた歴史から、アラビア語をはじめフランス語も広く使われており、アフリカとヨーロッパの文化、アラブ世界の雰囲気が混在し、さまざまな表情を持っているのが特徴だ。そんなチュニジアで近年新たなビジネスの波が起こっているという。首都チュニスで始まったビジネスミッション、政府機関や外資系企業によるセミナー、視察や交流会などを通じてチュニジアの今を知ろうと多くの日本企業が参加した。外国投資促進庁長官はチュニジアビジネスの強みについてこう話す。The other asset of Tunisia is its geographic position. So we are well positioned on the north between Africa, Europe and the Middle East. So Tunisia could be considered as a gateway to big markets, south and north. 物流を扱う日本トランスシティの笠井さんは、今製造業者の間で北アフリカが再注目されているという。東欧地区の方にですね、製造業さんこう生産の拠点をシフトされたりとか、考えられてきたとは思うんですけれども、実際チュニジアの港がこの発展すればですね、捉え方によってはいろんな部分の分岐ハブになり得る立地があろうかと思います。チュニスから150キロほど南に位置する港町スースでは、今大きなプロジェクトが進行している。大型の新海港の建設準備と並行して工業団地を整備し、外国の製造業を積極的に誘致、製造と物流の拠点として発展させていく計画だ。ヨーロッパとの貿易を見据えて近隣国と比較しても、チュニジアの人件費は魅力的だ。それだけではない。チュニジアは中東アフリカ域内屈指の高い教育水準を誇っている。高学歴で優秀な理系人材も豊富だ。こうした人材を活用しようと外国企業の進出も増えている。 TSD はイタリアのソフトウェア開発企業だ。開発しているのはゴミ収集車がルート回収するのに効率よく移動するためのソフト。すでにイタリアのローマ市内で使われているというが、なぜチュニジアを拠点に選んだのだろうか。Then it's more simple to start from here and develop one company from cheap budget and to obtain a good quality and good company.The software engineer here in Tunis have a very, very high quality, and I test myself each one, and they are, for me, one of the best software engineers that I found in the European area. ビジネスの発展に力を入れるチュニジア。その背景にはこの国が抱える課題がある。かつてこの地域で広がったアラブの春は、チュニジアの市民革命が発端となった。その要因の一つが、若者の高い失業率。
高等教育卒の失業率は現在も 30% 前後で高止まりしている。そうした中、起業家精神旺盛で高学歴なチュニジアの若者たちが自らの力で自らの能力を生かすためにさまざまな分野でビジネスを創出しようと奮起している。官民が一体となって2018年に作られたスタートアップ法では、設立年数や事業内容などの一定条件を満たした企業は税制の優遇をはじめ多くのサポートが受けられる。スタートアップを育てるこうした環境はアフリカ初の先駆的な取り組みとして注目されている。今勢いのあるスタートアップ企業の中でも着実な成長を遂げているのがエノバロボティクスだ。中東アフリカ発の AI 搭載ロボットを開発し製造販売している。こちらは工場などの屋内外の施設をパトロールするセキュリティ監視ロボット。自動で移動し周囲の画像、音、温度などを測定、侵入者などの異常を通信で知らせる。すでにフランス、パリにも拠点を構えており、今後は中東にも販路拡大を目指す。Avec l'incitation de l'État, avec le dynamisme de l'écosystème, avec cette facilité d'accès à l'entrepreneuriat, le taux de chômage peut être réduit, il est en train d'être réduit à mon avis. 一方、チュニジアの伝統的な農業の分野でも新たなビジネスで雇用の創出に挑む企業がある。チュニスから車で1時間半ほど内陸にあるシリアナ。ハービオテックアロマではオリーブなどの有機植物の栽培、収穫、加工、販売までを一貫して行い、トレーサビリティを追求している。トレムサニ CEO はフランスの大学でバイオを専門に学び博士号を取得。その後農業で起業するためチュニジアに戻ってきたが、そこには強い思いがあった。Le problème en Tunisie, c'est il y a beaucoup de chômage déjà de gens diplômés. Ça, c'est le premier problème. Mais aussi, il y a beaucoup de chômage dans les régions intérieures. Donc, nous, on essaye de mixer un peu les deux et de travailler dans les régions et faire quelque chose de très développé pour pouvoir recruter aussi, autre que les ouvriers, recruter des cadres et des gens qui ont des diplômes universitaires. Harbiotech Aroma では若者を積極的に雇用し、技術者として育成。さらに農業に従事する女性たちが自立するための経済的支援も行っている。そんなハービオテックアロマとタッグを組み、新たな市場を切り開こうとしている日本の企業があった。筑波大学北アフリカ研究センターが立ち上げたアレナビオ。北アフリカと日本をつなぐビジネスを展開している。筑波大学の研究によって、チュニジアのオリーブに含まれるポリフェノールは通常の10倍から20倍多いことが発見された。成分は実だけでなく葉にも含まれ、さまざまな製品化が期待されている。日本ではオリーブの葉を家畜や養殖用の飼料として製品化に成功。オリーブ飼料で育成したハマチはブランド化されている。鮮度が保たれさっぱりとした風味になるという。こうした製品に最適なのがチュニジアのオリーブだった。現地のパートナー探しに高橋さんは奔走した。オリーブの葉っぱを加工するということは今までどの会社さんもチュニジアでは行われてなかったことですから、新しい取り組みとして非常にその研究開発あふれるですね、企業と取り組まないとなかなかできないということで、ハービオテックアロマとアレナビオの出会いによって、これまで廃棄されていたオリーブの葉に商品価値が生まれた。トレムサニ CEO は日本の品質基準に応えるため新たな加工技術を取り入れ事業を展開。さらにオリーブオイルは日本の有機農産物の認定を取得した。今後アレナビオは
日本でもチュニジアのオリーブを知ってもらえるよう市場を広げていきたいと考えている。高橋さんはチュニジアの産業の広がり、若く優秀な起業家たちの活躍についてこう話す。地域で立ち上がっている起業家たちが今こういう製品を開発して、チュニジアならではのブランドで付加価値を高めて世界に発信できる企業になりたい、国になりたいということで、すごくまあ意味があって価値があるというか、そういったまあ企業さんが存在するというのはチュニジアの将来にとっても非常に明るい未来だなというふうに感じています。取材を通じ、チュニジアのエンジニアや若い起業家たちについて、技術力やビジネスに対する姿勢を評価する声が多く聞かれました。伝統的な農業からさまざまな分野におけるスタートアップまで、新たなビジネスが生まれているチュニジアの今後に期待したいと思います。